モンスターの骨が64個でさらにここにもあるんよ。小麦収穫機を作りたいなと思います。イエーイ。でここに火をやると、おお耕した。今日はまあとりあえずは簡単なものから作っていこうかなっていう感じでマインクラフトやっていきたいなと思うんですけれども、イエーイコロンです。もうあれから僕ねダイヤモンドロストしたんよ、あのマグマに怒って。それもさ、何がタチが悪いかってさ、配信外でさ終わったからさ、もうね伝説の回やったね。何も喋んないでさロストしてさ、そんなようなあのねひとときがあって、それから終わった後さ、別にさそのエンチャントとかさ素材集めとかさそんなおもろくないからさ、そう裏でずっとやってたんよこのエンチャント。その代わりめちゃめちゃ強くなったからね僕の。あとちなみにルートくんがもともとなんかこれいらないっすよみたいなそう言ってたダイヤモンドのピッケルが僕に渡されてたから、あいよコロちゃんあのロストしちゃったからええよっていう風に言われて、その代わりでも僕の名前つけてくださいねって言われて、ルートの最強ピッケルのままにしてくださいって言われたから、僕もらったから僕も名前つけるよって言ってあのコロルーになりましたコロルーの最強シルクピッケルになりました。ルーコロじゃなくてちょっと逆になってるっていう。合わせて今1からね、ほとんどこれコロン2代目の剣コロンの2代目シャベルで、これがダイヤモンドのブーツ。こっからまたエンチャントしなきゃいけないから、これはブーツのままなんだけど、エレギンス、コロンのギトギトチェストプレートダイヤモンドのヘルメット、これを今装着しておりますみたいな感じで、かなりね相当ショックやったんやけど、こんな感じでまたやってね行きたいなと思うわけです。大変だったな、これ作んのにマジ 2,3 時間またかかったよ。あと俺の整理整頓もそうやし、あもうこれもかんま今回も長いこれのもう説明がこれ全部頑張ってやったのと、看板僕がね作ったよ、注意使わなそうなやつは捨てろ捨てたら5分でロストするからさ、別にいやボートとかお前作ったらいけるだろ、わざわざこっから持ってくるわけねえやろかと思いながら、そうボートとかめっちゃ貯めてたよ。もういらないって言って使わないそうなやつは捨てろとか、あとその他はこっちにしまってって、うん、ちなみに左は装置の素材箱って言って、僕は装置の素材箱とここで整理整頓みんなで協力してって言って、でもマジでわからないやつはこちらにどうぞって言って、こっちにねガチのその他みたいな感じで今整理整頓をしていましたという感じで、ちゃんとね整理整頓係もきっちりとやっているっていうので、やって、あその他の意思系はこちらちゃんとやってるから、整理整頓するのですらマイクラ楽しい、そんな感じでやっています。管理人です、どうもマイクラのストップリサーバーの管理人コロンです、よろしくお願いしますという感じで、今日はまあちょっと時間も時間であれなんで、ささっとすぐ初心者でもこれは Java 版でも統合版でもできる装置を作りたいなと思ってます。で今日何をするかっていうと、ここにねめちゃめちゃ犬の骨、まあ、犬の骨、モンスターの骨か、モンスターの骨が64個でさらにここにもあるんよ。もうね骨何に使うのっていう感じで、めちゃめちゃストックがあるから、今日はこれを消費したいと思う。で消費するっていうのは何を消費するかっていうと、骨はコップにできるんだよね、このコップに。でコップは地面に植えると作物が咲いてるところでこれを植えてあげると肥料になってすくすくと育つという感じで、今回はこのコップを使ってもう速攻2秒でできる小麦収穫機を作りたいなと思います。イエーイ。ちなみに小麦じゃなくても人参とかじゃがいもとかでも多分いけると思うんだよね、この装置作れば。でまあ1個だけでいいんで、こちらの装置をどうしようかな、せっかくやからここに作るか、目の前にね。そうすれば簡単そうかな、それともどうなんだろう、コップがここにあるから、まあ、こっちでもいいけれども、まあここのスペースがあるんでここに作っときますか。まあ意外とね幅も取らないで簡単なので、ちょっと作っていこう。まずは素材の材料からだね。もう倉庫なんで大体揃ってると思う。ディスペンサーぐらいからないのは。まずは土を1個ですね、ここの真ん中置きます。ここで作物を育てる機械を作ると、クワをね、僕のダイヤのクワを耕すと、ここに多くのまあ何でもいいんだけどね、支えるもの石でもいいですね。でそして階段をこっち向きにセット、水をここに流し込む。続いてこことここにブロックを置いてあげる。3つこのディスペンサー、さっき用意したディスペンサーをこの土の方向の向きに、はい、シフトしゃがんでクリックしてあげると、でこっからコップが出るようになる。この真下にも置かなきゃいけないんで、支えるものを、まあ、適当にこれね仮ブロックを置いて下側につけてあげると。あ、お前何やってんの、下側に置きたいんだけどちょっと難しいんで、こうしよう。でここにこうか、
はい、いう感じで置いてあげます。ちょっと待って、これさ、これが最終だから多分こうずらしてこっちにきっちりしていいきっちりしていい、なんかきっちりしないと僕の気持ちが収まんないんだよな。せめてきっちりしなくてもいいから、ここ2個開けたいと、なんかちょっとなんか微妙な感じになっちゃうから、こういうマメなところがね将来に響くよ。ご利用は計画的にですね。まあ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 、もうすぐできるからこんなのは。そしたらで続いてレッドストーンをここの4つに、あ4つじゃない3つかな、3つ置いて、さらに先にここ伸ばしてあげると、この3つの上もね伸ばしてあげて、これ本当に簡単だからさ、すぐみんなも真似したらできるよ。コップンさえあればね。ディスペンサー、ディスペンサー、なんだっけこれ、この名前、レッドストーンコンパレーターをこっち向きに押してあげると。でそしてこのレッドストーンリピーターっていうのをこっち向きに、こっち向きにしてあげて、石を伸ばして、最後はレッドストーンの粉を添えてあげるという感じで、そうしたらここのところ一応着火しとく、着火しといて、ここの下を掘っていきますね。下を掘ってって地下室みたいなところを作ります。まあ、階段でもいいし、ワンちゃんもうあのはしごとかがあるんだったらはしごを持ってくなりなんなりしてもらって、このまあ落ちないようにね気をつけながら、でここのところにチェストほいほい置いてあげて、ホッパーを乗せてあげる、しゃがんで乗せてあげる。あもうちょっと掘らないといけないかなこれ。あ大丈夫だ大丈夫だ、3マスかな、最低3マス、123、最低3マスじゃないな、ちゃんと3マス掘んないとダメだ、ちゃんと3マス掘ってあげて、このようにして並べると。でじゃあここに何置くかっていうと、レールをこの向きに置いて、ホッパー付きトラックをここに置くと。そうすると作物をこう取った時にここに乗ってって、最終的にこのチェストに入るという感じですね。はい、そしたらもうあとはもうあと3分ぐらいでできる、3分ぐらいで。あとはここに仮ブロックのやつを置いて、しゃがんで置いて、半ブロックだ、半ブロックをここに乗せる。でこの仮ブロックもいらない。あとは最後ここに感圧板を置いてあげると、スイッチでつくようになるんだね。で連射してカタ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 ってなる、カタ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 、そうなるとここの装置が動いて作動してくれると。そうでも中に何も入ってないから、じゃあどうしようっていうことで、あとはここにコップンを入れるだけと。はい、詰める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 、どんどん詰めてけ、どんどん詰めてけ。あそっか、作業台使わなくてもコップンできるわ。そうだ、1マスだから、そうだ、わざわざ使わなくてもいいんだ、こうやればいいんだ。そうやってそうやって、簡単じゃん、めっちゃ。じゃあコップンを全て、多分だけど全てかな。あ、やめてやめてやめて、やめて、勝手に動かないでよ。まだ全然下準備揃ってないよ。早とちりするね、この装置。せっかちやな。早く育てたいっていう気持ちはわかるけれども、ちょっと落ち着いて。大変失礼いたしました、皆様。ここ水バケツですね。そこ水バケツで最後閉めてあげると。奥側を水バケツで入れてあげる。そうすることによって、水が出てきて、肥料がどんどんなるという感じで。で、ここに、肥料やると、おお耕した。でこうやってどんどん右左右クリック、あれ左で、クリックしてあげるとこうやってできますね。おお、すごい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 、自動でやってくれている。いいねいいねいいね、そういうことよ、そういうことを求めてたよ私は。自動小麦畑製造機の完成でござる。すげえやるやん。え全然まだ使えるんだけど、需要あるなこれ。でそうなるとここの部分に入ってる。おー25個できてるね。いい感じや、いい感じ。小麦栽培よくない？でまあコップが別にいらないなってなったら、この装置でこうやって取ってあげるという感じで簡単にできることができましたね。完成、すごい、イエーイ。自動コップン機の完成でござる。素晴らしい。おお、まあ見た目もなんかそれっぽい装置だからな。まあ普通に収穫した方が早いと思うんだけどあのダイヤのクワがあるからさ、ちょっと獲得のやつがね、まあでも本当にちょっと少ないなと思ったらコップンで、コップンがもう余してる、うわやだもういらないよってなった時はこの装置を使ってね、そうやればできるという感じですね。まあ人参とかもいけるのか、ちょっと一回人参でやってみるか。何でもできそうだよね。だって普通に植えるだけっしょ。人参植える？一回だけ。ちなみに人参もこうやってできます。いいですね。まあ普通に収穫した方が早いと思うんだけど。はい、最後まで動画を見てくれてありがとうございます。この動画が気に入ってくれたら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。チャンネル登録のやり方は、パソコンの人は右のボタンから、携帯の人はね、概要欄にあるチャンネル登録ボタンをクリックしてください。そしてね、Twitter も毎日更新してるのでフォローしてくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。